今回登る山は韓国のソウルのすぐ近く、標高638メートルだけど絶景の山頂があるスラク山です。はい、こんにちは、バレです。今日は韓国のテ山のスラク山に登りに行きます。今ね、後ろに見えてる山を今から登ります。で、登山口まで少し歩いてから街の中をね歩いてからスタートします。で、テ山だけど結構ね面白い山みたいなので楽しみです。行ってきます。今から登るのはソウル近郊の四大名山と呼ばれ、週末になるとたくさんの登山客が訪れるスラク山。駅から歩いて一直線、谷を通って山頂へ。帰りは尾根沿いで下山するルートを選びました。朝ごはんプロテインジュースとブドウしか食べてないんで、一旦ねちょっと歩きながらコンビニで買ったキンパを食べながら行こうと思います。うまそう。はい、本日日曜日なのでめちゃめちゃ登山者が多いです。はい、では登山口に入ります。立派な門。登山道はこっちということかな。歩道を作ろうとしてるんですね。こっち歩いた方が楽しいのに。よいしょ。よいしょ。なんかアスレチックみたい。なんて書いてある。まだ10時20分なのにもう降りてくる人が結構いて、暑いからみんな早朝に登ってるんかな。本当でも隣の沢はゆるゆるの沢って感じですね。普通にいつものペースで歩いてたらすぐに山頂ついちゃいそうなんで、ちょっとだけここで休憩します。9月初めの真夏真っ只中で気温は30度以上あり、休憩しても汗が引かない蒸し暑さです。風が吹いてないと汗が引かないので、もう進むことにします。
よっ。やっぱ谷コース楽しいね。尾根沿いはどんな感じなんでしょうか。虫除けスプレー巻いてくるの忘れた。巻いてくるっていうか降ってくるの忘れた。蚊がちょこちょこいますね。止まって休憩してると寄ってくるんで、今日は蚊のスプレーをね巻いてくるのを忘れちゃいました。なんか後ろから全然人来なくなったけど、みんなやっぱり尾根から登ってるのかな。ここからは結構急登な尾根を登るはず。スラックさん、思ったより急ですね。地元の金華山思い出すわ。この岩といい、この急登といい。よいしょ。よいしょ。もうすぐ山頂。階段が結構急だわ。よいしょ。景色いい。着いたっぽい。人めっちゃいるわ。今回ソウルで登りたい山を探していたら、山頂の写真を見てここに登りたいと思ってきたスラクさん。思っていた通りの絶景で、山頂に着いた途端に現れる岩々と急に開ける視界、向こう側に見えるゴツゴツした仏花山が最高の景色です。山頂着きました。アイス売ってる。すごい、山頂でマッコリ飲んでるよ。おもろ。いい山頂到着。
旗が立ってる。暑っ。ちょっと休憩してから降りたいと思います。いや、いいなあ、私もマッコリ飲みたいなあ。じゃあ下山しましょう。じゃあ下山ルートは尾根を使います。本当はね、もうちょっと向こうまで行こうかなと思ったんですけど、帰りの電車までの、公道歩きがめっちゃ長くなっちゃうんでやめました。普通に降ります。今から下山するのにマッコリ飲むのもなっていうね。1杯ぐらいなら大丈夫かもしれんけど、泊まりじゃないのにお酒飲むのはちょっとやめておこうという。でこっちから来たけど、私はこっちから帰ります。よいしょ。滑る。いや、こっち急な上になんかかなり滑りそうですね。いや、逆の方が良かったかも。上りこっちで下り向こうの方が良かったかも。結構ね、滑る。しかもかなりの急登、結構滑るっていうのが。よっ。うわ、おじさんルート間違えてる。危な。崖の方に降りてってる。大丈夫か、おじさんは。おばちゃんが始まーって言ってた。あれはわかる。やめて的な意味でしょ。韓国ドラマで見たことある。お父さんそんなやめてよ、戻ろうよって言ってますね、お母さんが。変な道行かないでよみたいな。よっ。いや、確かに危ないな。これ下りで使う道じゃない気がするな。おお。わお。合ってるこれ。これ分かりづら。どっち？いや、こっちじゃない気がするな。なんだこの尾根。一旦ちょっと戻ろう。こっちか。
っちなのか。ああ、これだわ。こんなとこ通ってくの？いやー、違う気がしなくもない。下か。あれか。下の道通ってくのか。ひょっ。あ、こっちだわ。やっぱ岩のとこを通んないといけないんだ。分かりづらいし、人いな、こっちの道。多分ね、上りの方がいい。この道絶対上りの方がいい。この急なのにさ、ザラザラ道滑るって感じ。滑りそう滑りそう滑りそうですよっ。いやー、こっちも上りできたら絶対面白いやん、このルート。よっ。おおいや、だからこれ滑るって絶対って感じ。うわうわ、滑るってだからうわ、これほんと下り気をつけんと滑る。本当にこっちなんだろうかっていう気さえするぐらい、ちょっと絶対転ぶ人おるよ。下りに使う道じゃないな、本当に。おお、なんかすごい、絶対今日通ってないやん、人。クモの巣、でっかいクモの巣。うわー、これどこに降りてくんや。道はどこだ。うわー、めっちゃ景色すごいけど、一体どこに降りていくんや。合ってんのかこれ。ちょっと地図確認しながらじゃないと危ないな。本当にこっちですかっていう感じやもんね。どっかで間違えてんのかな。こっちじゃない気がしてきたな。いやー、でも合ってるっぽいな。合ってるっぽいぞ。このなんか道かどうかよくわかんないところを歩いていくっぽい。マジな。マジでこれ登山道。
危なくない？普通に。ちょっとそこまで降りて先を確認しましょう。合ってるわ。なんかロープ見えた。でもこっからどっか迂回してる。みんな違うよね。いやー、このルートはね、ちょっと下りで使うの危ないんで、皆さん登るなら上りで使ってください。た方がいいと思う。ちょいちょいね、危ないっていうか、ほんと滑って下まで行っちゃいそうなところが何箇所か出てくるんで、あと若干ね、道が分かりにくい、下りで使うと。多分上りだとすごいね、分かりやすいんよね、道。多分こっちだなっていうのが。あとそう、こっちのルート印的なのがない、ほぼ。だからどう考えても人が歩いたなっていう跡をたどっていく感じだから、獣道っぽいのはちょっと違うなっていうのを見分けないと。これはなんか道っぽく見えるけど違うっていう感じで、こっちはなんか綺麗に人が歩いてる跡が見えるっていう。下りでどうしても下りたい人はそういう感じで道をね、獣道なのか人の道なのかをちゃんと見ながら下っていけば大丈夫。この先歩いてっていいんでしょうか、道はあるんでしょうかみたいなのを進むと、登山道が右に。わお、なんかここみんながみんな適当に歩いてできた道がいっぱいあって分かりづらいね。左じゃなさそう。右だ。こんな低山のルートやのになんで印ないんかな。テープとかあった方がいい気がするよね。本当にここ本当に登山道かよっていうところに急にロープ出てくるの面白いね、この道。初っ端から間違えて崖の方に降りそうになってたおじちゃんたちは無事に降りてこられてるんだろうか。多分なんかね、聞かれたんですけど、入り口下りのすぐ手前で多分下る場所を聞いてたんかな。ちょっと韓国語は分かんないですよって、最近もう対応しまくってるハングン丸持ってよをね言ったら、あーって言ってたけど、多分下山のルートの入り口をね探してたっぽいっていうくらい、なんかね入り口がね紛らわしい。はい、もうちょっとで一番最初に通った尾根と谷の分岐の地点に到着するはずです。お、来たんじゃない？着いたくない？よいしょ。
到着しました。はい、最初の分岐に戻ってきました。でここからは上りの時に使った道と同じところを通って駅まで降ります。あ、みんな下の沢のところで休憩してる。下降りてくると人がいっぱい。めっちゃ楽しそうなんやけど下山してきた人たちが沢でみんな休憩してるのがすごい。めちゃめちゃ人いる。到着しました。最初のね登山口まで戻ってきました。はい、無事に登山口に到着しました。登り始めたのが9時半で今10、みんな入った。下って降りてきたのが今1時10分なんで3時間半ぐらいですかね。だいたい登って山頂で30分休憩したんで、そんなに時間はねかかんないかなっていう。まだ結構急登があったりしてしんどいっちゃしんどい登りが。はい、めちゃめちゃ楽しい山でした。また今日ねすっごい天気いいけど明日はねちょっと雨降りそうなんで心配なんですが、お腹が空いたので登山口から駅まで歩いて行く途中にご飯屋さんが結構あるので、そこで何か食べたいと思います。お疲れ様です。ご飯屋さんが何軒か見えてきた。ここ入ろう。ここに入ろうかな。めっちゃ美味しそう。冷たくて美味しい。甘いし、こういうローカルな場所来ると韓国語しかないのがさ、Google 翻訳なんかめっちゃ遠いところなの、読み込めないし、なんかねおばちゃんが適当になんかこれ食べるみたいな言ってくれた気がするんで、ねえねえって言って、とりあえずなんかそれ何が出てくるかよくわからんけど、お昼ご飯は食べれますと。私はねチヂミを頼んだらしいですチヂミが来ました。いただきます。ポテト芋のチヂミみたいな感じですね。何これ、中もっちもちで外パリパリでめっちゃ美味しい。この生地に芋が練り込まれてる感じ。今回のスラクさん、結構な急登と景色のいい山頂、道迷い不可避のザレザレ下山ルートもかなり楽しかったです。明日は向かいに見えていた仏花山に登ります。お疲れ様でした。